蒸気が濃くなってきましたね。この地下へと続く洞窟も思っていたよりずっと深いようです。気をつけていきましょう。この蒸気に触れ体調を崩す者も多いと報告を受けています。あなたや私はこの程度なら大丈夫なようですが。それが大魔の剣、我が正気で砕ける刃では役に立たぬ。ゼルダ、大魔の剣を持つ者、リンク、ラウルの言う希望、この程度か。これよりこの地をあるべき姿に戻す。世界は我が滑る、我が定める。それこそが王である。この扉は力を持つものでないと開かない。失礼、驚かせてしまったようだ。先ほど話をした者、その右腕の元の持ち主、ラウルです。またおいしいわの悪口頃か。確かここだった頃、デスマウンテンの様子を見に来たら、ここにゼルダ様が立ってた頃。そしたらゼルダ様がマスクをかぶせてくれて、それでダメ頃、思い出せない。そこから記憶がない頃よ。いた、ゼルダ様。当たらぬな。このままではまた皆を守れぬ。リンク、驚いたな。このような場所で会うとは。そなた、いつも突然やってくるんだな。本当に君なのか。会いたかったぞ、リンク。無理じゃないよ、オイラもう戦士なんだ。あのでっかい雲を調べるくらい一人でだって余裕だよ。もたもたしてたら村が。もしかして。よう参られた、ハイラルの姫巫女、そしてマスターソードの主リンクよ。主の剣、万全に回復しておる。再びその手に収めるがよい。今までどこに。幽霊じゃないわよね。ん、何その腕。何があったか。
子孫よ、我が血を継ぐ者チューリよ、我はそなたの遥か遠い祖先、初代ハイラル王に仕えたリト族の戦士にして風を司る賢者なり、風を自在に操るそなたの戦いぶり見事であった。さすがは我が子孫リトの誇りだ。子孫よ、我が血を継ぐ者シドよ、私はあなたの遥か遠い祖先、初代ハイラル王に仕えたゾーラ族の戦士にして水を司る賢者、あなたの流れるような戦いぶり見事でした。さすがは我が子孫ゾーラの誇りです。子孫よ、我が血を継ぐ者ユンよ、我はお主の遥か遠い祖先、初代ハイラル王に仕えたゴロン族の戦士にして炎を司る賢者なり、己が身を武器とした豪快な戦いぶり見事。さすがは我が子孫ゴロンの誇りぞ。子孫よ、我が血を継ぐ者ルージュよ、我は汝の遥か遠い祖先、初代ハイラル王に仕えたゲルド族の戦士にして雷を司る賢者なり、力強き雷を放つ汝の戦いぶりは見事。さすがは我が子孫ゲルドの誇りよ。驚かせてしまったようね。ごめんなさい。私はソニアと申します。